歴長いって本当でフラメンコをして裏ボスとしてエコモマイ。このチャンネルではフラのこと、ハワイのこと、福井県福井市にある私たちのスタジオのことなどを楽しくお伝えしています。ハワイの文化や精神について一人でも多くの方に興味を持っていただけると嬉しいです。カイ先生に聞いてみよアローハ国へ帰れよおならに堺フラスタジオアシスタントの山口かえです。う。画面会から国枝先生の娘のりかこです。今日もよろしくお願いします。今回は、きっと娘の私より国枝先生のことを知っていて、ハーラオの裏ボスと呼ばれているカイ先生にカイ先生のフラとの出会いや、国枝先生との出会いなどいろいろな質問をしてカイ先生について掘り下げていこうと思います大したことはありませんがよろしくお願いします。はい、じゃあもう早速質問に移らせてもらいます。カイ先生のフラとの出会いは何ですか？フラとの出会いというとそんなにあれではないんですけど、多分テレビで見て憧れたんだと思います。でもね、昔から踊ることは好きだったので、ご存知かもしれませんがフラメンコをしてそしてなんか笑顔で踊るフラがいいかなと思ってフラを始めてみました。ちらっと耳にしたんですけど、国枝先生よりフラ歴長いって本当ですか？ですよ。そうです。私の方がちょっとだけ習うのが早かっただけですけれども、そのフラに対しての情熱はもうそれは堺先生の方が素晴らしいです。私はどっちかっていうとほわーんとしておりましたので、その当時からもうそれはおこがましいです言うのは。ちっちゃくなってるその時って前のハーラウですね、その時福井にはハーラウが一つしかなかったそうなんですですよね。で、もう人数もそう制限があった、キャンセル待ちキャンセル待ち待ちでようやく入れたんです。国枝先生半年待ったんですよね私はちょうどその時3ヶ月ほどでした。だから3ヶ月ほど国枝先生よりフラ歴が長いカイ先生です。ちょっとだけです。国枝先生との出会いとか最初の印象とか教えてください。おー、なんかね、最初はね習ってるチームが違ったんです。レッスンしてるチームがね初めてね先生を見た時になんかすごい人がいると思いました。はい、すごい上手な方がいらっしゃると思って、で私もあんまりなんか他の方にね割といつも興味がそんなこと言ったらダメ大丈夫ですけれども、なんか先生を見た時にね、はあ、すごいってなんかでみんなにあの人はすごいのよって言われて、おおなるほどっていう感じでした。はいまあね、国枝先生は2008年にその元のハーラウのところから独立させてもらったっていう感じなんですけど、その独立前ですね、ハーラウ設立前からカイ先生はねついてきてくれさったんですよねで、それをついてこようって思ってくれたきっかけをずっと私が聞きたかったので聞かせてください。なんかね、その前から先生は何かとなんかどうしようもない私になんかもうかわいそうやなと思ったんだと思うんです。なんか一生懸命私の練習に先生の方が付き合ってくれて、私はなんかあんまりなんかね、最初はドキドキ、やっぱりね堺先生と言われればね、ドキドキするでしょ。皆さんもしませんか？今はしませんよ、もう別に。そんな自分はドキドキしてなんかお家に練習に来なさいとかって言われてはいっていう感じで可愛がってもらいましたの
先生のところに行って別にね最初はどうこうとは思ってなかった本当に楽しくフラが学べればいいなと思って先生についていきました。その結果がそうなんです。なんか知らないですけれどもおかげさまで皆さんに少しフラをお伝えできるようなアシスタントになることができました。先生が大変だったと思います。大人は3年連れてあクリエン先生ちょっと横でいるんですけど、3年どのレッスンにも連れてある。涙の毎日でした。この子だけは何とかしてあげなさいって、何かの使命感に燃えて、もうひたすら連れて一緒にレッスンに来てもらって、でもねなかなかねその性格がね先生と少々違うので先生の思うようにはなかなかいかなかったので大変だったと思います。ありがとうございます。まあね、そのアシスタントになられて、ラウ全体をね大きく包んでくださってるかえ先生なんですが、実はね裏ボスとか裏番長とかって呼ばれてるんですけど、それはなんでですか？いやそんなつもりはね全然ないんですけれども、なんか皆さんにねそうやって言われるんです。私が把握しきれないことをかえ先生は全部把握してる。いや全く知らないですよ。でかえ先生に聞けば何でもわかるから、私に聞いてもダメだけどかえ先生で解決することがいっぱいある。いや何にも本当に知らないし何にも即答もできないんです。なんとかなるわしか。大きく包んでくれる感じがこう影のボスみたいな感じに見えてるんでしょうね。いやそんなにシュッとしてます。一番気も弱いし恥ずかしがり屋です。それはちょっと違うと思います。はい、じゃあラストの質問です。これからのフラ人生どうしていきたいですか？壮大ななんかあれですけれども、まあずっと一生もちろん続けていきます。そしてまあもちろん自分も楽しんでなんか他の方にも楽しくフラをお伝えできたり、スタジオのために何かこう裏ボスとして今言った裏ボスって言った初めて言った。少しでもお力になれればいいかなと思います。でもまあ自分が楽しくしてればみんなも楽しいかなと思います。そうです。はい。今回はナノメーターかえ先生のことが知れて、きっとかえ先生のファンがまた増えたと思います。もっとかえ先生のこんなことが知りたいという方はぜひコメント欄にて質問してみてください。プライベートは秘密です。それじゃあ今日はこの辺でやった最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録ポチ、グッドボタンポチ、どうぞよろしくお願いします。またお会いしましょう。アフイホはいよお前。ー。そこが一番緊張する。それじゃあ今日はこの辺で皆さんまだですか？いきますよ。アフイホー。これでよかったんでしょうか。